あ、くしゃみ出そう。ちょっと待って、ミュートにしたい。ちょっと待って、無理だ。装備の方は鳥のケツだな。そこにクソくしゃみ出ました。くしゃみ出そうイエーイ。でかいでかい。えひょえひょ。おおで、えひょい。でかいな。うわあ爆発したな、なんか。くしゃみしてた。いくよ。位置について用意。ちょっとくしゃみいや、もうだってくしゃみやもん、こんなん。ヘックスって書いてる。あ、くしゃみが出そうです。出ない。バッファローみたいなくしゃみって何ですか？くしゃみが出そう。くしゃみ出そう。傷を手当てしている。あ、くしゃみ出そう。ちょっと待って、くしゃみ出る。誰？めっちゃたまにホームシックになるかも。ママに会いたくなるんだよね。ママ